どうも、虹色ライダーでございます。虹色映像始まりました。勝手に今回は、虹色占いということで覚醒剤やっておりまして、今回は天秤座を喋ろうかなと思います。まあ今までこういろいろ占いの本とか見てきて、その辺の知識も加味されますけれども、僕の主観ではございますが、天秤座こう思うよみたいな話を聞いていただければなと思います。まず天秤座、一言で言いますか、一言で言うと無駄を嫌う平等主義平等主義者かな、まあ、僕ね、お羊座なんですけど、月星座ってみんな持ってるんですよ。もう一個の星座っていうのがありますしね、まあ、これ調べなきゃわかんないですけど、それが天秤座なんですね。で、なんかいろいろ割合があって伊手座とかほんのちょっとサソリも含まれてたりもしますけど、まあ天秤が一番多い割合なんで、一応天秤座が月星座ということになっておりますが、まあちょっとね、自分と重なる部分もね、まああるなといった感じなんですけれども、まあとにかく無駄が嫌いですよ、天秤座は。無駄が嫌なんですよ。だから天秤座が思う無駄ですから、だから周りの人がそれ無駄なんじゃないって思ってても、天秤座がそれを無駄じゃない、付加価値があるって認めれば無駄じゃないんですよ。それは誰でもそうなんですけどだから何か一つのことをやり遂げるのに、まあ二度手間だったりとか、結局それやっても最終的にはこうやるんだったら最初のこれいらなくないとか、多分そういうのをやらされるとすごいストレスなんですよね、天秤座って。じゃあ俺やった意味あったのみたいな。それまあ僕すごい持ってるんですけど僕だからそうって言ってるわけじゃなくて、多分天秤座そういうの嫌うと思うんだよね、無駄。あと平等主義者だと思います。まあ僕はかなり平等主義者ですけど、まあ結局その天秤なんで、こうバランスをね取るっていうのがやっぱりあるんですよ。そういった意味で、偏らないっていうか、それは、まあ、誰かを贔屓しないとか、そういうとこはね、天秤座結構あると思います。あくまでも平等に、意見が分かれてたらお互いの主張を聞いてあげて、まあ、どうするかみたいな判断をするタイプだと思うんで、結構まとめ役が合ってるんじゃないかなと思ってます。なんか意外と真面目な人多いんじゃないですかね、きちっとしてるみたいなイメージもあるんで、逆に、ちょっとだらしない人とかをちょっと嫌う癖があるというか、ちょっと誠実がゆえに不誠実を嫌う傾向があるのかなみたいなところはありますね。だからそれはいろんなところで、発揮されるんじゃないかなと思います。この話し合いの場だったり、あと例えばね、喧嘩でもそうです。喧嘩したことないけど僕は、だからやられたらやり返す的な気持ちは結構天秤座強く持ってんじゃないかな。平等じゃないじゃないですか、片一方だけがやられるっていうのは平等じゃないんですよ。一発やられたら一発返す、それがもう天秤座のモットーですよって思ってます。まあだからね、まあ、それをどう捉えるか、まあ、外側の人間がね決めてくれって感じで、だからフェアでいたいんですよね常に、それを良しと捉えるか面倒くさいと捉えるかは、まあ、周りの人次第。一見ね、良さげに見えそうだけど、事細かくフェアを取り仕切ろうとすると人によっては面倒くさいかもしれない。それはちょっと否めないですね。まあ、これだけ言うとね、なんか天秤座ってすごくシャキッとしててテキパキなんか物事を何でもこなすみたいなイメージがあると思うんですけど、まあ、そんなことはないと思います。全然面倒くさがることもあるだろうし、もしかしたらその自分の中で折り合いをつけてるかもしれない。自分の生活リズムの中
で今日はきっちり動く、今日はだらけて動くみたいな、そこもバランスを取ってるのかもしれない。もうどこまでもバランス人間だと思います。そういった意味では天秤座は僕個人としては結構素晴らしい、バランスって大事じゃないですか、素晴らしいと思ってます。自分が月星座天秤座だから言うてるわけではなくて、天秤座ね結構少ないんですよ知り合い。だからね、僕がもうある意味天秤裏天秤だと思ってるんで、あれなんですけど、これからどんどん友達増やしていきたいですね、天秤座の。こんな感じですかね大した、だから少ないからね、あんまりこう、具体的なエピソード言えないって。というわけで、虹色やつ終わりたいと思います。他にも、言ってない星座あると思いますので、また時間あれば喋りたいと思いますので、よかったら聞いてみてください。最後まで聞いてくれてありがとうございました。さよなら。